9回の表のマリナーズの攻撃、マウンドは岡島です。38試合目の登板、ここまで3勝0敗。昨日に続いての連投になります岡島。昨日は3人目のピッチャーとして登板しました。ラストバッターのセデーニョです。この後がイチロー。昨日はペニー、マスターソン、この岡島、そして斉藤とつなぎました。あ、4点差あるこの今の状況で加藤さん、今の、はい、岡島投手が、まあ、何かあればというところでしょうね、アクシデント。左中間、守備範囲の広いエルズベリー、ワンアウトです。少しヒヤリとしましたか。そうですね、まあ、投球が甘かったということと、まあ、打者が崩れずに振り切ったというところで、まあ、打球的には捉えられてましたからね。さあ、そして2日続けての岡島対一郎です。今日の一郎の成績、レスターに対して4打数1安。この2人の対決、昨日はレフトフライでした。今岡島投手クイックで投げましたね。こうしてこう同じストレートを投げるときでも投球のこうテンポ、そうですね、変えますね岡島ね、はい、どちらかというと一郎選手はこうゆっくりタイミングを取ってくるタイプなので、はい、まあ、ゆっくりタイミングを取らさないためにクイック投法という意識でピッチングしているように見えますね。じゃあ他のバッターにも見せるこの岡島の投げ方 の, その前の変え方ですけれども、はい、一郎にはより効果的そうですね、でしょうかね。今のが普段通りの投球ですよね、はい、足を大きく投げて本来の岡島投手の投球だと思います。だこれは1球目2球目とは全く違う投球フォームなので、逆に一郎選手が戸惑ってますよね。そういう表情でしたね。今度も足を上げて、うん、際どい。2ボール2ストライク。今の球は非常に有効だと思いますね。インコース高めの速い球というのは、はい、一郎選手が最も苦手とするところですよね。詰まった、ショートの前だ。一塁は間に合った。今このグリーンの好守備、はい、まあ、逆シングルで取って、はい、この送球の速さを求めましたね。見ていただきましょう、この捕球体勢からスローイングまでボールを持っている時間が非常に短いですよね。これ子供の頃に野球を教わった時には打球の正面に入りなさいと教わるんですが、はい、まあ、確実に正面に入って、ボールを、まあ、止めるというかね、はい、それはもうあくまでもその確実に捕球するためだ、そうですね、
今のグリーンの守備はその後の送球まで、打者をアウトにするための、まあ、送球能力を高めるための捕球姿勢ですよね。ツーアウト。グラニアン打ち上げた。センターエリスベリー、ライトはドリュー。試合終了。レッドソックス8対4、逆転勝ちでマリナーズを下しました。